はるまくんからお願いします。真ん中にどうぞ。どうも、はるまです。私は約4年間アバンティーズはるまとしてやってきて、メンバーのことが本当に好きになりました。オフ会を開いたり旅行に行ったり、楽しい思い出がたくさんできました。本当にこの8人で良かったです。今日は最高の卒業式、本当にありがとうございました。じゃあ次は柳瀬くんお願いします。どうも、アバンティーズの柳瀬です。約2、3割の人は多分僕のことを知らないと思うんですけど、今日卒業するんですけど、覚えてください。アバンティーズを結成して早4年経ちました。動画を通じてたくさんの思い出やいい経験ができたと思います。4月から大学生になります。しかし僕のことを忘れないでください。今まで本当にありがとうございました。本当にありがとうございました。いいですか、ロシア君、お願いします。こんにちは、ロシアです。もしかしたら知らない人もいるかもしれません。僕だけ、高校生から入った新メンバーで、このようにみんなの前に立って話すことはまるで映画館のスクリーンになった気持ちです。説明しよう。映画館のスクリーンというのは、みんなから見られているという恥ずかしさから来たものである。このように皆さんから愛されるアバンティーズを卒業することは、まるで、パピコの片側になった気持ちです。説明しよう。パピコの片側になったというのは、別れが寂しいという気持ちである。これからもアバンティーズの動画にちょくちょく出るかもしれませんが、その時はまるでおっぱいを見るかのような目で見守ってください。説明しよう。おっぱいとは僕にも分かりません。はい、ありがとうございます。では、卒業生当時最後を飾るのは隼人君。どうも、今日で卒業になってしまいますが、今まで本当に皆さんありがとうございました。お二人とかでみんなと絡めたことはとても幸せでした。でもやっぱりアバンティーズやってきて一番幸せなのは、ソラッチーとラブラブでやってきたことかな。でも決して僕たちは本物ではありません。本当に皆さんありがとうございました。